この標津町が鮭がたくさん取れる町なんですね。鮭をメインにした水族館になっていると思ってください。ここにいる魚のほとんどは美味しく食べれる魚です。70センチ80センチになって書いてあります。流氷が来てしまったら漁師さん休みます。一時的にここを利用してそこをベースにしてそこから鮭を鮭取りをやりましょう。サバのようなサバじゃない、サバ標津さん、はい、これも美味しい。あ、いいね、美味しい、美味しい。行く手前までをここでやりたいと思います。はい、うまく入ってます。あ、ね、ですからここの地区には1万年前から人が住んでたっていうそういう証拠になってますね。ここはね、おー、すごい。ほらほら来た。あれはね、ハシブトガラ。この辺のあの大きな木も水ナラなんです。長い年月の間に今の2500件ぐらい残ってるということで、ひょっとしたらその時には30件かもしれない、50件かもしれない。それの1万年の積み重ねなんです。年中あの確保できるっていうこういう湧き水があるってこともやっぱり生活しやすい環境だったんですね。太陽の光加減では国後島峡あたりだと結構見えるんです。これはタラ、地元で取れるタラのホイル焼き。頭のところの軟骨をスライスして塩漬けしたものを甘酢につけたの。茶碗蒸し。この中にはベビーホタテが入ってます。ベビーホタテ。ここから始まって背骨の上、ここに神経が入る。ご苦労様です。シベクの魚介類を皆さんに美味しく食べてもらうために出動してます。美味しい。これで食べてみてください。嬉しい、ありがとうございます。ショーと呼んでください。下の角がいい。いいな。ワインに知識がなくてもちょっといいワインを飲んでみたいと思うと、まあうちに。ありがとうございます。ヘルシー、ヘルシー。